swear, you bastard, if you hurt her. Identify yourself. Stop! You'll never get the G-Virus! Sherry, come on! Daddy, no! タイトルコールの6月 E3 から、うん、していただけるようにはしてたんですけれども、皆さんにプレイいただくという機会でいうとクレア実はこの TGS が初という形になっているのでクレアを選んでよかった、はい、うん、あの時間の限り神田プロデューサーに、進めるだけ進んでいただこうかなと、ね、お願いします。はい、お願いします。一人でやるとめちゃくちゃドキドキするんですよ ね今拾ったのがあのクレアの背中に背負っている、クレアストーリーの方でのみ使える、グレネードランチャーという形の弾になります。うんうん、でまた今ちょっとこう拾っていただいたのが、ガンパウダーという形でこの組み合わせることによっていろいろな、銃の弾の種類を皆さんが、望む形で変えることができますので、うん、あのすごくリソースマネージメントをするにはあの面白いゲームシステムです。すぐパッパになるんですよね。そうなんですよ、うん、だどの銃が好きとかねプレイスタイルが人によって違うし、うんうん、やっぱ暗いところは懐中電灯をつけて明るくするというところ、そうですね、あの本作のビジュアルのコンセプトの部分としてはこう、うん、ウェット&ダークネスっていう、うん、もうまさにこのダークネスな部分を、はい、懐中電灯でこう見えないところもありつつ恐る恐る進んでもらえたらなと思ってます。うんうん、いやドキドキするな。なんか扉がありますね。ねね、あ、なんか惜しい。あ、今これ拾ったのが、うん、サブウェポンというカテゴリーになるんですけれども、ナイフであったり手榴弾というものは、うん、メインウェポンの対になる形のサブウェポンで、うんうん、皆さんにお使いいただけます、うん、はい、こちらはあの通常の使用もできますし、すごくこうなんか敵に窮地に追いやられた時の緊急回避のアイテムとしても使えますので、うんうん、まあ、もし神田プロデューサーが、窮地に立たされたらいい感じに見せてくれるんじゃないかなと思ってます。なんか今外れましたね。そうですね、投げることもねグレネードそのままできますし、うん、使い分けですね。いや、そうですね、やっぱ皆さん雰囲気がいいとかグラフィックについてリアルで面白いそうだっていう話をされてますね。あ、ありがたいですね。これいつ出てくるんだってずっとヒヤヒヤしますよね。まだ出てこない。あ、こういうね隙間も、そうですね、なんかさっきのね人影がすごく気になるんで、うん、この先にねいるのかもしれないですけれども、おいましたね。あれ、あ、ハロー、女の子ですけれども、あ、はい、原作にももちろん登場してます重要なキャラクターの一人なんですけれども、うん、クレアのストーリーの中のキーパーソン、はい、シェリーバーキンちゃんです。うんうん、え、何かなり動揺してますね。そうですね、でもなんか神田さんの方が危ないっていうね、うん、はい、クレア後ろ後ろ、あ、もういると思ったです、ね、絶対来ると思った。うわー、肩やばさあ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 やったねー。わー、痛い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 、気が抜けないんで、あの死なないように頑張ります。痛、はい、痛い痛い痛い、ぜひここは倒してその先をしら見せしたいところですけれども、はい、そうですね、これはやっぱ弱点は肩なのかな。お、ガンガン撃ちますね。お、ハンドガンで結構対抗してますね。ね、一発。おお、燃やした。今回ね、プレイヤーが、まあハンドガンで銃を撃ったらその銃を撃った跡が残ったり、うんうん、わあ早い早い。先ほどだとあの消炎弾、あの火を使うグレネードランチャーの弾を使ったんで、はい、あのキャラクターが燃えるとか、うんうんうん、燃えた跡が残るとかっていうような形で、リアル、はい、まあ、本当に自分たちのやったアクションが敵を通してリアクションとして感じられるような作りになってます。うんうんうん、どこを狙って、あ、近い近い近い。おっとっとっと、あれね。これはもうやばい。結構やられてますよ。あ、あれ、神田さん、神田さん大丈夫ですか？大丈夫です。ここで、はい、おお、刺した刺した、はい、神田さんがナイフを持ってたので、うんうん、あの大型のダメージを食らう直前に緊急回避ができました。これナイフ持ってないと
そうなんですよ。でこのナイフって刺しっぱなしになるんで、あ、もうなくなっちゃった。あのね、なくなるんじゃなくてね、敵に刺した後、敵が倒れたら後で回収できます。できる、あ、よかった、はい、でもほっとくとそのまま刺されたままずっと残っちゃうんで、あ、なるほど、まだナイフ見つけなきゃいけないみたいな。今レッドハーブがありましたね。ね、ハーブ、わー、いやー、 あれ結構やばい、やばいやばい、ちょっとデンジャーになってますけど大丈夫ですか。結構やばいですよ、はい、ちょっと回復します、ハーブでね。めっちゃ怒ってますからね。そうですね。あ、どこだ、あれ、どこだ、どこに行きましたかね。あれ、どっちだ、どっちだ。あ、いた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 。うわー、激怒。まあ、あと今回照準のシステムもちょっと変わってますよね。そうなんですよね。やっぱ肩狙ってるんですか。そうなんですよ。あの、どうも目玉をこう打つと痛がりそうなんで ね、 そこら辺がもしかしたら攻略の糸口かもなと。今いいですね、肩ひるんでますね、相手は。ただこう狙おうとしてもこう向こうもしっかりこう、ね、動いていくもんで、そうこうしているうちに近づかれて、おお、いいぞいいぞいいぞ。あ、これは、うん、ああ、やばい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 、どうするどうするどうする。あ、もう一個、あ、手榴弾持った。緊急回避アイテムがあったんで、あったあった。これはなくなってしまうんですね。そうですね、あのグレネードは普通に投げることも、はい、手榴弾投げることもできるんですけど、緊急回避としてもまあ使えるので、あ、まあ、取っておいた方がいいのか、どんどんダメージを与えるために使っていったらいいのか。あ、やばい、またもうね、サブウェポンが、あ、ま、あった、そう、今取ったやつ、よし、もうでもね、サブウェポンなくなっちゃってるんで、わー、やばいよ、頭掴まれたら終わっちゃう。もうこれ、次捕まったらやばいですよ、神田さん。狭いですからね、ここ ね、 ね、これ、怒るとね、結構スピーディーになるんでね、怖いんですよ、マジで。やっぱ動線確保しとかないと。めっちゃ暴れてますよね。暴れてる。お、お、これいけましたね。ちょっとこの先見せれちゃうじゃないですか。はい、お、さっきのね、あのサブウェポンの緊急回避の、あ、なんだ、手榴弾2発が効いてるのかもしれないですね。あ、確かに、結構大きいダメージが入りますからね。綺麗に自分から落ちていきましたね。ただね、これで死ぬとはもう思えない落ち方しましたね。あとあれですね、ナイフ回収できませんでしたね。あ、そうなんですよ、ナイフも一緒に落ちてた。残念ながら落ちちゃったから、はい、落ちちゃったからね。だ、ゾンビとかの場合、その場でこうパタッとこう返し、あの、倒れてくれるんで、うん、はい、あの、その後こうもう一回取ることもできるんですけれども、あれ、あの女の子、どこ行ったんだ、ね、あ、いたいた、よかった。 Are you sure? あ、なんか可愛いお洋服着て。 Yeah, I promise. Everything's fine. Just need you to lower that ladder for me. Will you help me find my mom?ママ。あのナイフに関しては、はい、あのいろんなところで入手することができるので、うん、この世界に1本しかないとかっていうものではないっていうところで、じゃあ使って回収できなくてもまた入るそうです、ね、そうです、あの、うちのディレクターがちゃんとナイフプレイはできるようにはしているからと言っているので。あ、なるほど、確かにバイオといえばナイフプレイみたいな感じですね。ナイフ縛りでやる方もいますよね、ぜひチャレンジしていただいてもいいのかなと思ってます、うんうん、あのオリジナル版の2はナイフ縛りで G 容体とかがすごいきつかったんですよね。あ、そうなんですよね。 あとあれだ、 ラストの方のボスですね、うん、ちょっとお腹押さえながらついていく感じです ね、 ね、はい、ダメージが、あのダメージとかね、汚れの表現とか、うん、あの攻撃を受けた後の残りもあのプレイヤーキャラクターにもくっつくので、うんうん、結構こうお話を進んでいくとすごくこうなんか嘘みたいなこう綺麗な状態で、ずっとこうサバイバルするわけではないっていう、うんうん、で結構黒くなってますよ、で、まあ、本作はあのムービーのようなところでストーリーをお伝えすることも多々あるんですけれども、うん、ゲーム自体のプレイを止めずに、うんうん、ゲームの中でこのような会話をすることで、うん、いろいろなあのバックグラウンドがストーリーとしてもこう感じていただけるような作りになっていますので、あのかなりストーリーのボリュームとしてはしっかり作れてるかなと思ってます、うん、平林さん、早くやりたい、早くやりたい、発売1月25日、なるほど、もうちょっとですね、はい、2019年の、ね、もうちょっとですね、もうちょっとだけ、はい、あの開発チームもね、すごくあのギリギリまで今、うん、追い込みかけてますんで、いや、もうね、力の限りやってもらって、
お、階段がありますね。じゃあもう神田さんも時間の限り進めるところまで進んじゃいましょう。はい、今ねご覧いただいて会話を聞いていらっしゃった方はねお気づきかと思うんですけれども、シェリーもねクレアに心を開いてはしごを下ろしたり、あちょっとずつこうね、そうですね、可愛らしいですよねシェリーね。そうですね、シェリーの間でのこうちょっとね共感を持てる部分を、ね、今いろいろ話し合ったりして ね、そこでこう2人の絆が少しずつ深まっていくっていうところも垣間見れたかと思います。結構音がねいいですね、音がリアルに ありがとうございます、結構ねバイオセブンでも培った技術をさらにパワーアップさせて、バイオハザード RE2 の方にも搭載してますので音かなり、はい、臨場感上がってると思います。めちゃめちゃ臨場感、あお約束のこのカードキーがないっていうね、はい、どうしたもんかと、ここで、ね、カードキー拾わないといけないですね、はい、いやないよねカードキーは。そうですよね、いやもう多分無理でしょう ね、 ねちょっと無理だよね、さすがにね閉まっちゃってますからね。これはちょっと You sure this is the way? This is how my mom took me last time. Sherry? お、また誰か来た。ここでまた新しい生存者が来ましたけれども、生存者、え、あれでもちょっと穏やかじゃないですよ、銃を向けるこの、え、嫌なやつ、ね、まあ、このおじさんのブライアン所長というところでラクーン市警この部隊の所長なんですよね。なのにもうこのやる気満々じゃん、ね、もう何かこれ理由があるんでしょうかね。もうね原作を知ってる方はあれこんなところで所長と会ったわけがないし、あそうなんですね、ここあれシェリーと所長ってすごく絡むんだみたいな感じには、ね、はい、見ていただけるかなと思うんですけど、最悪全然ね原作を知らなくても、うん、本当に洋画のドラマみたいな形でストーリーは最初から、しっかりと楽しんでいただける形にはなってますので、うんうんうん、やめてやめて、まあ、ここら辺ですね電撃オンラインでインタビューを掲載しててですねちょっと聞いてたりするんでよければ見てください、うん、宣伝です。わっと物語を Don't tell me how to do my job. 最悪ですよ、最悪、ね、でも引き込まれますよねこういう人がいた方が、ね、あなんか落とした、なんか落としたいいぞいいぞあれ大切なやつじゃないんだ、ね、いいぞいいぞいいぞ、あー行っちゃった、連れ去られちゃいました、連れ去られちゃいましたけれども、もう今日はここまでと、はい、わー気になる、はい、この先どうなるのかなと、うん、始まりました、はい、画面をお願いします、来てますね、OK です、そうですね、どんどんお、いきなりなんかアイテム拾って謎めいたところが、フレア編こうやって見せるのってなかなか珍しいというか、実は今回多分ライブで、投資でお見せできるのは初めてじゃないですかね。そうですよね、はい、このファミ通さんのこのライブが初めてだと思う。そうですよね、はい、僕たちのブースでもやってないんで、まだまだ配信とかあれですもんね、やってないんですよ、ね、ガンパウダーを手に入れました、はい、ね、ちょっとアイテムを開いていただきまして、はいはい、システムの部分でガンパウダーというシステムを新しく今回入れてます、はい、これ原作なかったものなんですけれども、はい、弾がやっぱり、そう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 、バイオ3でありましたよね、バイオ3、バイオ7でも入れさせていただいてて、弾の種類を皆さんが持ってる銃の種類とか好みに合わせて組み合わせで変えることができます。今なんかちょうど硫酸弾を持ってるんですけど、はい、これ組み合わせだと硫酸弾が作れるので作っちゃいましょうか。作っちゃいますかね。作ってみよう。おー、ああ硫酸弾増えた。はい。なんでまあどういう風にリソースをマネージメントするかっていうところが結構皆さんの好みに。ああそうですね。これはプレイヤーの好みですし、はい、そんなにバンバン使ってる、ね、タイプライターもありますね。はい、ありますね。ちょっと今回はねセーブできないですけれども、タイプライダーでセーブできるのがやっぱり。花だと思うんですよね本作の。そうですね、はい、やっぱそこを変わっちゃったらちょっと味気なくなっちゃいますね。そうですね、やっぱりね。じゃあどんどん進んでいきましょうか。はい、はい、これ顔見たい、顔顔見たい、おお、あー美人ですね、いいね、ありがとうございます。若々しいというか、ね、そうですね、本当だね。うちのディレクターがもう、絶対コンセプトはフレッシュな感じだから、フレッシュな女子大生だから美人かわいい、いいね、美しい、若い、まあ、でもいる場所がなんか地下にどんどん入ってって怖いですね、なんか。そうですね、
もっと近い行けるのかな。あら、行っちゃいますか。わー、ドキドキするなこれ。あ、これなんかアイテムが落ちてるみたいですけれども、手榴弾ですね。変身弾。はい、あの今回メインウェポンで銃っていうところが、うん、まあ、皆さん戦う時の主な武器になるんですけれども、はい、あの緊急的な状況で、その緊急的な状況を回避するためのアイテムとしてもサブウェポンというものが何種類かあります、はい、で手榴弾はそのうちの一つで、はい、そのまま投げることもできますし、あの何かこう敵の攻撃で、ああもうやばい、これはもう死んじゃうかもみたいなところでボタンを押していただけると、それをこう一度だけ回避できるアイテムとしても使えます。ああ、そうなんですね。そうなんですよ。ナイフとかもそういう形のポジションなので、ほう、はい、またあのこの後、おびっくりした、そう言ってると、うわ、明らかに何かこうゾンビじゃない動き方をしてましたね。なんか今普通の足音でしたよね。こういうとこも横も見ちゃったりしてこれなんすかね、なんかすごい機械がいっぱいありますけど、ね、どこでしょうねこれね。序盤からこう ある程度進むとこういうところにも行けるぞと。クレアやっぱ可愛いし、でもなんかこう美人だけど幼い感じもちゃんと残ってて、いいですね。そうなんですよ、すごい。この子は久しぶり、久しぶり。 It's okay. Won't hurt you, I promise. あら、シェリー、シェリーちゃん、シェリーちゃんですね。はい、本作のすごくこう重要なキーパーソンの一人、はい、シェリーバーキンちゃんですね。これがまあクレアのストーリーの中でもすごくこう重要なキャラクターになってきます。あれ、デデオさんの方が危ないって言われてます。あ、危ない。え、ちょっと大丈夫ですか。助けるんじゃなかったですか、デデオさん。そう、助けに行ったの。え、後ろ、やめ、そういうのやめて。早く、そういうのやめて。早く行って。え、あ、もうこれダメなやつですね。あ、こいつ、こいつ、おー、マジっすか。おー、きた。いいだ。ああ、もう落とされちゃいましたよ。やべー、すげーな。いやいやいや、これ、これできちゃうんですか、これ。できちゃいますね。あ、ちょっと待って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 、ちょっと、とりあえずとりあえずちょっと落ち着かせて。さっきの異性はどこに行ったんですか。倒すんじゃなかったんですか。ちょっとまず落ち着こうと思って。これ落ち着いた方がいいよ。一旦状況をちゃんとね。そうですね、こう周りにあるまずね、アイテムをこう拾って、うん、体勢を整えてもらって。あ、いけ、これ拾ったら組み合わせられる。いけます、いけます。ただ逃げ場がないんで早く移動しないと追い詰められますよ。来たよ。よし。おお。表現もね、今回すごく力を入れてて、やっぱ火が使える武器だと実際のこう敵にも火が着火しますし、はい、着弾、銃の着弾もそうなんですけれども、やっぱり何かこう、はい、体に表現上、はい、うん、リアクションが残るというか。あ、なるほど、はい、ちゃんとその弾の効果とかがちゃんと。そうです、そうです。燃えた後とか、はい、銃弾だったら着弾してちゃんとこう服に穴が開いてとかっていうようなところは非常にこだわって作っております。大丈夫、怖い怖い、大丈夫、来た来た来た。まあ、硫酸弾とか、まあ、先ほどの硝煙弾とかっていうのも、はい、効くキャラ、追い詰められた。危ねえ、危ねえ、危ねえ、危ねえ。効くキャラクターとそれぞれこうなんか特性が違うので、弱点どれだろうなって考えながらやっていただけると。やべ、やべ、出た出た出た、ハーブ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 、ちょっと待って、ちょっと、ハーブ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 、危ねえ、危ねえ、マジ危ねえから、本当に。どっちどっち。うわ、おった。あ、右か、怖い、右か、右か。めちゃくちゃ怒ってます。来た来た来た。お、いい感じ。意外と早い。意外と詰めてくるの早いな。怖い怖い怖い。あ、どこだどこだどこだ、どっちだどっちどっちから来んの。 Shit. Where is it?
どこ行ったの、どこ行ったの、本当クレアさんが俺のこと、俺の考えてること言ってくれた。ちょっと探さないと見失っちゃいましたね。じゃあちょっと今のうちちょっとこ、あーあーちょっとやめて。そんなデデオさんの気持ちを読むかのように。やめてやめて。デオさん逃げてばっかりじゃ倒せないですよ。あ、弾がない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 、ハンドガンでもう戦うしかない。パニックじゃん、パニック。お、よしよし、いいよいいよいいよ。ちょっと今のうちにちょっと抜ける、すり抜けて、ちょっと距離上げないとね。そうね、はい、追いかけてきた。いいじゃん、いいよ、いい距離いい距離。あ、また逃げて逃げて。あれ、あーちょっとこれ、あ、来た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 、もくもくいってる。あれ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 、これ逆じゃね、大丈夫。あれ、また見失いました。いないじゃん。あ、痛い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 近い近い。あの、一応本作あのナイフでも、はい、うちのディレクター曰く倒せるように調整してるからっつって。あ、やっぱりそれはできるようにしてると、はい、もうこんなもうどうやって倒すか分かんないような敵でも頑張りゃナイフでいけるらしいぞと、はい、聞いておりますので。あー、やだー、こっち来ないでー。まあナイフね、チャレンジしたいけど、はい、それどころじゃないっすね今はね。このデデオさんにはその余裕が、その余裕はないないのかもしれないですね。あれ、どこ行ったの、どこ行ったの。また見失っちゃいましたね。しかもまた視界が絶妙に悪いなこれね、あんまりね、周りをガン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 鉄パイプで殴らせるもんでこんな目にあってますけどね。あー、やめてー、やべえやべえやべえ。あ、そうだ、さっき手榴弾使っちゃったんで。使っちゃったね。あ、これ、はい、これここは今サブウェポンでナイフの方が装備されてるんで、はい、なるほど。あれ、あ、いたいたいた。はい、そうですね、あの、普通に緊急回避以外にもサブウェポンとしてナイフは触れますので、はい、こうやって使えるわけです。はい、でもこれもう最後の手段にしたい。最後の手段ですね。あ、やばい、これ行き止まりじゃん。あ、そっち抜ける。あ、もうめっちゃ怒ってる、めっちゃ怒ってる。怒ってる、めっちゃ怒ってる。待って待って待って、転べ転べ転べ。いけなせ、転ばない。お、いけそう。あー、あー、もうちょっとですよ、でもね、ゼロさん。よしよし、弱点弱点。お、オッケーオッケー。やばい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 。もうこれじゃちょっと焼け石に水だわ。あと5発しかないんですけどここはもういい感じで最後ミラクルプレーで。どこ行った。あ、来た来た来た、追っかけてくる。そっちダメですよ、行き止まりですよ。まだあ、もうダメだ、次食らったら死ぬ。3発これしっかり当てていきましょう。 5発ありますね、いけるかな。あ、5ある、5ある。どこ行った。待ってって待ってって、落ち着けって落ち着けって。ああ、これね、緊急回避できますね。 L1 で緊急回避。 L1 間に合いませんでしたね。間に合いませんでした。あー、ナイフ持ってたのに。やめてクリアさんの頭が、顔が大変なことになった。そうなんですよ、ちょっとあの、いやー、やられましたやられました。デロアさんに What's going on here? Sorry, that information's classified. Seems to be evolving much faster than expected.Nobody cares about that. They want to know about the G-Virus. What exactly are you looking for? More info on the people responsible for this mess. After you. G? Thanks. This is not how I imagined my first day.Outbreak. You are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
Something's not right. Stay back, sir. I got this. What the? Giving you an order, rookie. You save yourself first. Is anyone here? Jesus. They're everywhere. God's name. Will you help me? Of course. It's an impressive display of strength. But we never meant for this to happen. It's coming. It's coming back.